友達。とりあえず今の丁寧な口調をもう少し軽くしてみるのはどうだ。何とぞよし。何それではさらに固くなっただけであろう。もっと軽く可愛らしく親しげに。若者が使う言葉があるであろう。若者ですか。可愛らしく軽く親しげに。可愛らしく軽く親しげに。可愛らしく軽く親しげに。よろぴくお願いします。パパよろしくをちょっぴり甘えた感じにしようとした吉野様なりの努力の表れだと思いますが。いえ、私も初めて聞きました。我が輩は久々に聞いたの。しかしよろぴくってく吉野様が踏み込んだ分、有地さんも歩み寄った方がいいのでは。私も今後ともよろぴくお願いします。吉野様。言うのもなんだが、やめてやれ。本気で泣いておるぞ、それは。